彼は手術前、必ず患者の体を10分間じっと見つめる。同僚たちはもう慣れっこだ。韓国トップの整形外科医だからだ。彼が手掛けた患者は、スターにはならずとも確実に自信を取り戻す。だが今日、妙な患者が来た。女性の顔立ちは完璧だ。整形など必要ない。それなのに全面的なカウンセリングを求めてきた。医師は違和感を覚えた。어떤 수술을 생각하시는 거죠? 눈이랑 코랑 얼굴 윤곽을 좀 바꾸면 어떻게 해야 달라질 수 있을까요? 완전히 다른 사람처럼 달라지고 싶은데 성형수술을 하면 그렇게 될 수 있을 것도 같고. 医師は一目で異変を察知した。何か悪いことがあって別の顔で現実から逃げようとしている。 달라지고 싶은 게 외적인 변화가 맞는 건지 정말 수술이 필요하면 그때 다시 오세요. そう確信し、手術を断った。女性は落胆してエレベーターに乗った。天井の監視カメラを見た瞬間、体を縮こまらせた。まるで姿を隠そうとするように、駐車場に着き、キーを押した瞬間。 와 대박! 여기서 보네? 여기 어쩐 일이야? 男の言葉は心配に満ちていた。だが女性が感じたのは恐怖だけだった。目は絶えずそらされる。偶然の再会だと男は言う。だが彼女の表情がそれが偶然でないことを物語っていた。医師は退勤しようとしたが、院長に呼び止められた。女性が何らかの理由で負傷していた。動脈と神経は無事だが、顔面の多発骨折。緊急の再建手術が必要だった。治療は一刻を争う。医師は残業を余儀なくされた。複雑な手術を前にしても、彼の頭は異常なほど冴えていた。 첫 번째 타격으로 골절이 발생했고 그 뒤에 뼈가 밀려 들어가면서 그 안으로 안구 근육이 끼어 있어요.